前回に引き続き澤田秀夫社長のハウステンボス再建物語です。再建に向けて澤田社長が集客の鍵と位置づけたのが感動を呼ぶイベントだったそうです。そこにはディズニーランドやユニバーサルスタジオと差別化するための明確な競争戦略がありました。ブランド力や資本力では弱者のハウステンボス、ショーが台に勝つための作戦とは。感動を生み出すための澤田社長の何か考え方とかですねっていうのはどういうふうに。やっぱり感動を生み出すのは簡単で、はい、簡単じゃないですよ、はい、簡単じゃないけど、例えば僕が見てみて、はい、例えば100万本のバラ見てみて、はい、僕が感動するということは大概の奥さんも感動されるだろうと、はい、もしかしたらその女性の奥さんが見て、はい、やっぱり感動されるとやっぱり感動されるんですよ、はい、100万本のバラって5月にやるんですけど、はい、やっぱり奥さん感動されるんですね、はい、最初の1回目に感動されたから、はい、最初の1回目は、はい、その次はすごくお客さん増えましたよね。14万人ぐらいになったんですね、その5月の次からです。